どうもバナです。今日のレビューするのはこれだ。トミカ 4D の033ホンダ MXX ヌーベルブルーパールとね、ホンダ NXX ガジノホワイトとパールのレビューをしていきたいと思います。まあね、今日はね、まあ、第3土曜日はね、トミカの日だもんでね、ちょっとトミカのやつをレビューしていきたいと思います。そんじゃ、どうぞ。さあ、これがトミカ 4D でもあってね、まあ、ね、ちょっとこれがな、まあ、トミカ 4D の、まあ、第一弾だと思いますが、だけどもね、03と04がね、まあ後で発売したやつだもんでね、まあ本来ならば昨年の10月の20日の時に発売する予定でしたがね、ちょっとね、変なこと言うけども、変な、発売延期のせいでね、まあ、すでに発売している01と02と05と06は、27日に発売して、ね、発売しましたけども、まあ、ちょっとさ、これが、今週の、まあ、1月の、トミカの日に発売されました。もんでね、確か19日かな？まあ、ちょっとこの2商品が、遅かったからさ、まあ、わかんないけどな。なんかトラブったかわかんないけどね。まあ、ね、発売が変更した、そうだもんね。これが、ね、後で発売しました。ね、まあ、あとは、トミカ 4D って言うとね、本物のさ、エンジン音が始動なったりさ、アイドリングが、なったり、アクセルが鳴ったりさ、走行の音が鳴ります。まあ、自動で走行はしないけどもね、本物の音が鳴ります。もうね、振動とサウンドが入っています、これ。ね、すごいらしいぞ。なんとこれがね、昨年の日本おもちゃ大賞2018年のね、共有玩具部門大賞に入った商品でもあります。これすげえな。上は手のひらでエンジンを体感するって書いてあってね、トミカでね、まあここはQR コードが入っとるからね。まあ、撮影を止めてさ、QR コードを取る人もおるもんでね。ちょっとね、QR コードを隠しております。だからね、そして、自動車メーカー、全面協力、内蔵サウンドには実車の音を新規収録されています。エンジン音から走行音、アイドリングに至るまで、あらゆるエンジン音を本製品のために実車から録音。マジか。うわ、すげえことになっとるな。さあ、下が、共有玩具っていうのはね、まあ、目が不自由な方や、遊びやすい、玩具でもあります。まあ、犬のマークが、目の不自由な方でも、楽しめる、共有玩具のマークです。他には、うさぎのマークは、まあね、耳の不自由な方も、でも、楽しめる玩具で、
玩具でも あるそうですね。うん。うさぎマークはね。うん。まあ、そんな感じかな。うん。そして、サウンド振動。リアルな車を体感しようって書いてありますね。うん。サウンドと振動が、体感するそうです。ね。うん。後ろは警告と11以降が書いてあって、お、本当にの、自動車メーカーと全面協力したおかげで、ここにホンダのマークがついてありますね。お、すげえな。さあ、ね、もう一つは、ガジノホワイトパールもね、一緒にレビューもしますね。うん。まあ、これも、ね、箱の周りは、03と同じです。さあ、どうなっとるだろうな。そんじゃあ、開封していきたいと思います。じゃあ、開けまーす、ね。そんじゃあ、開けていきましょう。まあ、開ける方は、04のガジノホワイトパールにするか。ね、うん。あ、そうそう、確かさ、01、02と、05、06の時は、もう、の、情報で見たけども、中には、ね、いつもの、トミカの箱が入っているそうです。まあ、こんな小さい箱なんですかね。うん。まあ、これも入っとるんかな。03と04にはね。うん。そんじゃ開封していきましょうかね。うん。あ、こんな感じになっとるか。赤いやつになっていて。そこを出すと、あ、説明書か。ね、うん。裏は、あ、白い紙になっていて、まさか裏には、ね、裏には、まさかの、よっ、お、QR コードが見えた。抽選で福袋プレゼントの紙が入っています。まあ、これ、僕から言えば、これはおまけの福袋プレゼントの紙って言いますね。うん。さあ、これが説明書でもあって、あ、こういうのも入っとるか。故障かなと思ったら、リセットスイッチを押してね、とかもあって、説明書。お、絶縁シートもあって、ね、電池交換もできるんだね。うん。まあ、こんな感じでね。後ろは、こんな感じ。おー、遊び方も書いてあって、故障かなと思ったら、こんな感じでね。うん。あ、なんとエンジン停止とか、もう、走行も2種類も入っとんだな。うん。お、すげえな。じゃあ、この赤いのを出してみるかね。せーので。お、こんな感じか。まあ、中身は、まあ、もう、このいつもの、トミカの箱が入っています。ね、うん。まあ、多分僕の考えだとさ、ちょっとさ、なぜ大きい箱が、入っとるんかな、大きい箱で、になっとるんかなと思っとるんかなと思ったらさ、ちょっと説明書に入っとるため、説明書を入れたいために、ちょっと大きい箱になっているかな、なと思っているのと、まあ、ちょっと、ドミカ 4D にはこんな感じになって、こんな感じで遊べれますっていうのも、ちょっとそういう風なことが書きたいと思っていると思いますからね、うん。まあ、中身はいつものドミカの箱が入っています。うん。出してみると、おう、トミカの、いつものトミカが入っています。おう、トミカのアヘン合金の重さ
があるな。うん、重いな。うん、あ、こっち今書いてあったか。後ろには、あ、バーコードもあるか。ね、上にもそうだし。まあそのまま、まあ多分あの説明書だけで、説明書を入れるために大きい箱にしとんかなと思う。なあ、多分な、うん。そんじゃ、04も出しましたね。うん。そんじゃ、03、ちょっとここは、取らずに出しましょうかね。うん。じゃあ、開封しました。まあ、03もね、うん。まあ、03も同様に、ね、説明書と、この、いつものトミカの箱が、入っていました。ほんでね。まあ、こんな感じかな。うん。まあ、確か03と04も、同様な、感じに入っていました。ほんでね、うん。ちょっとこれは、浮いとるなと思っとる人もおるけどもね、これ、絶縁シートがあります。ほんでね、うん。まあ、ちょっとね、まあ、絶縁シートをつけとんのは、まあ、いきなり音出たりさ、ね、ちょっとちょっと電池切れになっちゃう理由もあるもんでね、多分、ね、絶縁シートを敷いていると思います。ね、うん。じゃあ、抜いていきましょうか、ね、絶縁シートをね、うん。せーので、こっちもせーので、さあ鳴らしてみようかね、どんな風なのかな。おい、あれ鳴らんな。まあどんな風だろう。ちょっと説明書見なきゃいかんかな。うん。そんじゃあちょっと止めてみよっかな。説明書見てね。うん。あ、ちょっとさあ、わかった。ちょっと説明書を見たんだけどもね、ちょっと絶縁シートを抜いた後にね、ここの確かね、どっかあるけど、あ、ここかな。ここの多分リセットボタンを押さないと、ね、起動しなさそうですね。うん。じゃあ押してみるかね。これかな？ここかな？うん。なるかな？あれ？あ、なった！なった、これ、うわ、本当にこれなったわ、うわ。次に03のね、ヌーベルブルーパールを押してみよっかね。うん、リセットボタン。よし、こっちもなったぞ。おぉ、白いのが、こっちはな、あれ、ならんな。おぉ、こっちは鳴ったな。おぉ、まだまだアイドリング鳴っとるぞ。うわうわぁ、アイドリングが鳴って走行するぞ、これ。
あ、止まった。さあ、押すと、起動して、もう一度、押すと、止まるんか。すんじゃ、これも、ね、2秒押すと、あれ、これならんな。リセットボタン押すか。また。あれ ?03 の方が起動しんな。あれどうしたんだろうこれ。ならんな、これ。あれ?ならんぞ、おかしいな、おい。ちょっと待ってよ。どうしたんだ、おい。よし、お待たせしました。ちょっとこれが、ね、ならんかったもんで、ちょっと見た、もんでね。まあ、だけど、もう、なりましたからな。うん。確かここ2秒押すと。よし。なりましたね。うん。ここも押してみよっかね。さあ、エンジン音も。まあ、まずは、エンジン始動は、ね、本体を床やテーブルなど硬い面に、置いて、図のように、ルーブ部分を、まあ、ここね、ルーブ部分を、の指で2秒以上押し込みます。セル音がしている途中で指を離すと、エンジンはかかりませんって書いてあります。ね。うん、次にアイドリング。ね。まあ、これそのままだもんでね。手で押すと、の振動が鳴りますからさ。まあ、音も鳴っていますからね。うん。でも、約1分間何もしないで放置すると、自動的に停止します。まあ、そのまま放置すると、まあ、こっちもまだ鳴ってるけどね。うん。まあ、1分間放置してみるか。ね。うん。ちょっとこれで。まあ、触ってみ。まあ、1分間、ちょっと待っとろっかね。よし。あー。まだかな。2分経っちゃったな。うん。あ、こっちの方が止まったわ。こっちの方が止まりましたね。うん。こっちはまだかな。あー、ブルブル震えとるな。まあいいや。次にここを押し、これが止まったな。うん。それは次にアクセルオン。ここ、
あの床やテーブルなどに硬い面を置き、図のようにルーブ部分を指で短く押すと、ね、アクセル音が鳴ります。ね、うん。ブーンってなりますね。うん。そんじゃあ次、こっちも押そっか。そんじゃあ次に不走行を走らせていきましょう。じゃあ走行は、ね、まずあの側面を持って、で、転がすように走らせると、エンジン音と振動が、加速走行時にように変化しますそうです。手で転がして走らせるときはもうできるそうだけどね。うん、ここはやってみようか。まあそんな風に、ね、ブーンってなります。うん、まあ手でやることもできるけどもね、多分ね、うん、こんな、まあこんな風に手でできることもできます。なんとあのしばらく走らせ続けていると。加速音やシフトチェンジの、シフトチェンジ音などの様々なサウンドが、再生されますそうですね。うん。やってみるか。おう、本当は、の音が鳴りましたね。なんか特殊な音がね、うん。走行の減速もできるそうです。まあそんな風かな、うん。最後にエンジンを停止して、まあ、エンジン始動と同様のやり方でね、ね、硬い床や硬い面に置き、図のようにルーブ部分を指で2秒以上押すそうですね。うん。はい、止まりました。ね、うん。おー、すげーな、このトミカ 4D はね、うん。まあね、車の音や振動が体感できるなんてすげえな。うん、ねえ、うん。まあね、トミカ 4D のレビューはこんな感じ。というわけでね、ね、トミカ 4D のレビュー動画いかがでしょうか。ね、うん。まあね、これがさ、本物のエンジン音とかさ、振動も本当になるもんでね、まるで本物の車みたいな感じになりましたもんでね、うん、まあさすがだな、トミカもここまで進化したんだなとそう思いましたもんでね、うん、まあすげえなまあ変合金使っとんのはね、ね、変わらないけどもね、うん、今のやつはすごい進歩したなぁとそう思います、うん、まあ共有玩具だしさ、うん、アヘン合金も使っとるのもまあ変わらないけどもね、うん、まあちょっと 4D にはなくなっとるんだけどもね、ここのドアが開くことができないそうです。まあ中にはね、いろんな、機械とかが入っとるらしいもんでね、そのせいで、
ここのドアが開かなくなったりさ、ここのね透明なところがね、あのね、ない透明のところがなくなってさそのままあのプラスチック、色付きプラスチックになっているもんでね、うん、まあ中にはあの機械が入ってると思うんからさ、そのせいででドアの開くのと透明なところが排除したんだなと思います。もしよければチャンネル登録や高評価コメントなどお願いします。コメントにはお、トミカ 4D すげえなとか、サウンドも鳴るんだとか、おトミカももう進化したなってでもいいのでね、ぜひあのコメントに書いてください。僕ねちょっと軽度の知的障害持っとるせいでね、ちょっと滑舌悪いところもあったりさね、まああの喋り方になんか違和感あるなーっていう人もおるもんでね、そこだけはご理解お願いします。あと新しい動画見たい人はチャンネル登録をおすすめします。まあそうだな確かね、来年でトミカが50周年になるそうだもんでね、うん、今年がなんとあのトミカ、いやあのプラレールがね60周年で、しかもあのなんとトランスフォーマーがあの35周年になりますもんでね、うん、まあアニバーサリーあるな、あのタカラトミーでもね、うん、まあね、あのね来年はトミカ50周年になるもんでね、まあどんな50周年のなったらどんなもんが出すかなと思ってるけどねまあね、あのトミカ 4D でもね、まあエンジン音とかさ鳴らなければね、そのままさ普通にあの遊べれると思います。まあだけどもエンジン音鳴らした時にさ、トミカのねトミカシティのあれのやつでねエンジン鳴らしたらもっと楽しいと思うもんでね、うん、トミカタワーとかさ道のやつとかさ、あれをやればもっと楽しい感じになると思いますねまあこれも欲しいけどな、うん、以上をもちましてね、あのバターのねあのトミカ 4D のレビュー動画を終わります。それでは次の動画でお会いしましょう。バタでした。バイバーイ。またねー。